さあ、このクロスターム、今気づいた。やっと動き出したっていいんじゃないでしょうか。一旦バックして、このオブシディアンスタチューは捕まってしまいそう。もうちゃん戦車のシェールでしっかり見ている。さあ、ここで捕まってしまい、オブシディアンスタチューがダウン。気づいてないようですね、こちらのセカンド。そこに壊しに行くようなそぶりが見えないのを見ると、すぐには壊しには行かないのか、それとも行くのか行かないのか。行きそうですね。気づいているようでしたね。しかし後ろからしっかりと追いつけそうだ。おっと互いに牽制の試合。おっとっと、あー、シェイドリー今見ましたね、こちらのセカンドの存在。さあ、セカンドが立ったこの段階、アンチマジックシェルをしっかり自分のユニット全員と言っていいぐらいの量をかけての、そしてここでキャンセルできない、断ち切った段階で割りに行く。さあ、急いでバックする前崎炒め選手。さあ、セカンドこちら立ってしまったために、このセカンドのシティ全くもって無駄になってしまった。さあ、フードは前崎炒め選手68、それに対してのモーちゃん選手70、ヒーローレベルは全くもっての互角。ヒーローレベルが5と、ファーストヒーローが5と4の違いぐらいですね。しかし、ここでまたクリーピングしそうなので、大丈夫そうですが、さあ、リッチがレベル5にならないかな。ギリギリならない。一旦戦闘してからのレベル5でしょうか。それに対しての前崎勇戦車543、それに対して433。まだクリーパー一応少し残っているので、リッチレベル5になりそうですね、モーちゃん選手。デスナイトもこちらレベル4になりそうですね。緑クリープがまだ何体か残っているので、さあ、ここでファースト金庫を切れたと。おっと、アコライトたちが怖いぞ。このアコライトたち殺されると全くもってフリー EXP としてリッチ、デスナイトレベル5、4にしてしまう。さあ、ここでの総力戦となりそう。フードは74対75。おっと、ここでスケルトンウォーリアーが捕まって、デスナイトレベル4。さあ、こちら、おっと、ここでまた見つかる。これリッチレベル5になっちゃう気がしたけれども、ならなかったですね。リッチのレベル、あと EXP2、 あと HP2、 HP じゃ、 EXP が2でレベル5になる。リッチ、さあ、レベル5になったリッチ、543対543。さあ、デスナイトがまずは先陣を切っていく。しかし、ここでスタチューが一瞬で割れる。さあ、サイレンス決めたのは、まずは、モーちゃん選手。スタホームサイレンスを使ってるんでね、ここで、おっと、バンシーの悲鳴がすごい。モーちゃん選手、フード68、61枚ターンター、前崎さん選手は56。さあ、ユニットの被害がちょっと同じユニットたちなのであれなのですが、見てみる限りフード的にも全く互角の勝負だが、今ポセッション決まる。一気にフードが大逆転、52対41。しかし、死なないが、ここでリッチが捕まっている。リッチがダウン、レベル5リッチダウン。これは痛い。そして、ここです。これは辛い。前崎さん選手のフードは低いけれども、ヒーロー全員生き残っている方。これは辛い。もうこれは GG
いい勝負、いい勝負なのですが、リッチ死んでしまった。ファーストヒーローが死んでしまった。おっと、ポセッション決めてる、ポセッション決めてる、見れていない。おっと、後ろからポセッション、さあここで一気にアンサム、さあまだ勝負はついていない、まだ勝負ついていないが、ここです。リッチのレベルが5に近い、5に近い。それに対してのここは一生懸命資金を稼いでのリッチ復活待ち。ここで前崎里沙芽選手の動き、アコライトの動きがちょっと怪しいですね。セカンドを取りに行ってるのか、セカンド取りに行きましたね。しかししっかりとこちら壊せそうですね。さあそろそろモーちゃん選手のリッチを復活させるためのゴールドがたまりそうですが、もう一気に売りましたね。そしてこちらタバーンで復活させる。しかしマナがないリッチ。おっとここで捕まってしまった。これは痛い。強制的に戦わざるを得ない。さあポセッションは決めるが、速攻でリッチは殺される。あ、です、申し訳ないです。バンシーが殺されましたね。今ポセッションを決めようとしたバンシー瞬殺。さあここでデストロイヤー殺されてしまったのは非常に痛い。モーちゃん選手セカンドを取り始め、これ回ってしまうと完璧モーちゃん選手勝ち目がなくなってしまう。早期に倒していきたいのですが、ヒーローレベル554のマリサキサメ選手に対し、544のモーちゃん選手、アイテムも売り払ってしまってのヒーローたちなので、これ非常に辛い。アイテムを見るとデスナイトの方にはサイレンススタッフが戦況に左右するアイテム、それとこちらモーちゃん前崎選手のセカンドヒーロー、リッチの方はオーブコラプションとポーションオブレッサー、レッサー、ちょっと読み方わからない無敵ポーションですね。7秒間無敵がなれるポーション、そしてローボムメージとしっかり HP 最大値アップのアイテムもまだ持っている。ダークレンジャーはしっかりサイレンス、サイレンスされたとしても即サイレンス打つための無敵ポーションもしっかり持っている。さあこれ以上軍隊増加を望めないモーちゃん選手に対してセカンドが回り始めた、回り始めたためにここから行けるのがマリサキサメ選手、ここからゴールドを貯めていきたい、貯めていきたいが、その貯めさせる前に勝負をつけたい。そのセカンドが安定して回る前に勝負が決まりそう。さあここサイレンス一瞬で決める。さあ互いにサイレンスが決まっている。さあここでまずはクリプトフィンド、死んだのはモーちゃん選手の方、しかしここで前崎キサメ選手のクリプトフィンド2体が一瞬で HP ロー HP まで下げられる。さあここでクリプトフィンド互いに1体1体殺される。さあここで前崎キサメ選手の陣地内での戦い合い、さあここで、あ、しかしユニットが少しマリサ・キリサメ選手不利になってきているように見えますが、大丈夫でしょうか。これはモーちゃん選手聞く気がないと言っていいでしょう。これはクリップフィンドダウン。さあユニット全滅してしまった。しかしデスナイトが捕まっている、デスナイトが捕まっている、デスナイトが捕まっている。しかしあっとダークレンジャーが殺された。さあデスナイトを殺されながらダークレンジャーダウン。しかしリッチはこれ無敵ポーションを使う。リッチはしっかり回復。さあこれデスナイトとダークレンジャーが殺されている。さあデスナイトが殺されてしまったね。回復手段がないモーちゃん選手、マナはある、マナはある。さあここで狙われているが、ここはマリサキリサメ選手の陣地ポーションオブヒーリングが変えたら解体。さあヒーロー2体殺さ、互いに1体1体殺されてしまったけれども、ダークレンジャーとデスナイトの重みはデスナイトの方が大きい。
さあここでセカンドが割られてしまうユニット、これはどうしていくのでしょうか。アンサムはしないんでしょうかね。これは